宇宙は無音の世界だと思っていませんか？実は宇宙にも音が存在します。例えばブラックホールがガスを吸い込む際に発生する音波や太陽の表面で起こる爆発音などがあります。これらの音は私たちの耳には聞こえませんが、科学者たちは特殊な機器を使って音波を観測し、データを音に変換しています。さらに宇宙探査機が送信する信号音や惑星の大気中で発生する風の音もあります。これらの音を聞くことで私たちは宇宙の活動や現象を新たな視点で理解することができるのです。